皆さんこんにちは、ユリアと申します。それではドキサバ山編やっていきます。乾先輩、マキヒロイ手伝います。今日作業系多いな。そうか、ありがとう。ではお願いしよう。はいはい、わかりました。薪は少し大きめのものも拾っておいてくれ。はいはい。あの、乾先輩は海外旅行に行ったことはありますか？急に何？修学旅行で台湾に行ったことがあるな。おお、スウェット&ティアーズ2を引き継いでる。へえ、台湾ですか。ああ、スクーターが異常に多くてね。人口比率で考えるとなかなかに興味深い数値だ。そうだったんですか。中学生で難しいこと考えますね。面白そうですね。君は海外に行ったことはあるのか？ないです。ありますよ。それがないんです。全然覚えていなくて。え、小さかったのかな。ここは正直に。それがないんです。それがないんです。今回の旅行が初めての海外旅行になる予定だったんですけど。ああ、そうだったんだ。ああ、そうか。悪いことを聞いてしまったかな。いいえ、そんなことないです。いいえ、いいんです。気にしないでください。これだけ集まれば十分だろう。そろそろ終わりにしようか。はい。あ、はい、わかりました。みんなの様子見てこようかな。あ、メガネーズが集まってる。行かなきゃ。あ、リョーマくんが噂持ってた。でも今はこっち。乾先輩、手塚部長に乾先輩、押したり先輩、何の話かな。メガネの話かな。基礎練習もええけど、ちょっとは本格的な練習もしたいとこやな。メガネ関係なさそうです。うん、実践の勘が鈍るのは避けたい。大石も言っていたな。やはりコートが必要ということか。コートですか。まあそういうことや。あの、何の相談ですか？よく行けるな。ああ、練習場所のことだな。そうなんですか。コートがあった方がええなっちゅう話や。まあそうですね。テニスコートですか？広場は使えないんですか？ああ、広さに関しては問題ない。綺麗に整備されているしな。じゃあ問題はネットやな。ああ、ネットですか。ネット、ロープを張って代用はできるかもしれんが。はい、コードボールには対応できない。そうですよね。それにボールがそれた時に困るで。この前も矢分中にボールが入ってもてな。あ、そうだったんですか。探すのにえらい苦労したんや。お疲れ様です。そうは言ってもフェンスはさすがに作れそうね。そうですね、フェンスは難しいですね。まあでもネットがあるんとないんとではえらい違いや。ネットの代わりになるものを探してきます。そうだな、何か探してみよう。はい。ああ、頼むわ。はい。ネットか、何か使えるものがあるといいんだけど。乾先輩、どうした？ここって虫が多いですよね。そうだな、夜になると特に明かりによってくる虫が増える。うわ、やだ。火の中に飛び込んじゃうのはちょっとかわいそうな気もしますけど。仕方がないだろう。ほとんどの虫は走行性があるからな。走行性ですか。
あ、光に向かっていく習性でしたっけ。ああ、正確には正の走行性という、光という刺激に向かっていくことで餌を手に入れる確率を上げている。そうなんですか。ただし意識している行動ではなく、ほとんど機械的な反応だ。だから火の中に飛び込んでしまったりする。詳しいですね。少し悲しい習性ですね。乾先輩からはたくさん学べる。あれ、乾先輩、そんなところで何をしてるんですか。ああ、珍しい材料が見つかったからね。採集しているのよ。何ですか？珍しい材料？ほら、これさ。はい。え、これ大丈夫なやつ？キノコですか？これ大丈夫なやつなのかな？ただのキノコじゃない。これは万年だけど。万年だけですか？万年だけ？漢方薬では霊子と呼ばれ、不老長寿の妙薬とされているんだ。へえ、そんなものがここにあったんですか？へえ、薬の材料にするんですか？いや、絶対乾汁に使うんじゃない？薬か、そうだな。薬と言えないこともないか。うわ、変なアシストしちゃった。え？いや、なんでもない。そのうちわかると思う。気にしないでくれ。ああ、はいはい。うまくいったら君にも協力してもらうかもしれない。え、実験台にされる。私でよければ。マックス、なんとなく嫌な予感がするんだけど、気のせい？気のせいじゃないよ。あ、龍馬くん、ほら、あれ見て。あれ、何？何？ああ、鳥？鳥か。うん、野鳥がいるの、かわいいよね。見たい。なんて鳥？さあ、さあ、ここからじゃよく見えないし、わからないな。双眼鏡でもあれば、よく見えるんじゃない？双眼鏡か、持ってる？そうだけど、双眼鏡なんて持ってきてないよ。だったら乾先輩に借りれば。乾先輩ならほぼ確実に双眼鏡を持ってると思うし。双眼鏡ね、スウェット&ティアーズ2で主人公にプレゼントされたけど、まあペアプリでは過去にデータを取るために女子高依存を除いて通報されたことがあったけど、大丈夫かな。キーワード、乾、双眼鏡を入手。え、そうなの？どうして双眼鏡なんて。さあ、いろいろ役に立つからって言ってたけど。いろいろね。そう、あんたは誰と誰が仲がいいのかを知りたいの？え、乾先輩、乾先輩かな。乾先輩だったら柳さんね。え、柳先輩なの？まさかのタコ。まあ幼なじみだけどさ、これじゃあ正確に乾先輩と仲がいい人がいないみたいになってるんだけど。柳先輩。そうそう、よく言うじゃない。ほら、小を陰と干すれば、なんだっけ。小を陰と干すれば、まず馬からいよって言いたいの？そうそう、それそれ。まずは手近な人から情報収集よ。そういうとこはしっかりしてるよね、彩香は。でも気をつけてね。馬を追いすぎて馬に好かれちゃわないように。その言い方はどうかと思うけど。気にしない、気にしない。それじゃ、そろそろ明かり消すよ。うん。おやすみ。おやすみ。おやすみ。
8月30日。お、ふう、朝の空気って気持ちいいな。ちょっとカイドウ先輩、フライングですよ。おはよう。早いな。おはようございます。あ、カイドウ先輩、おはよう。カイドウ先輩は早朝ランニング？ああ、そうだ。お疲れ様です。頑張ってね。あ、これから行くんだ。ああ、じゃあな。はい。あ、カイドウ先輩。なんだ。カイドウ先輩、よく練習してるよね。今日も早朝ランニングやってたもんね。当然だ。努力家なんだ。私も見習わないと。俺なんかまだまだだ。そうなんですか？俺よりもっと努力している人が身近にいる。誰ですか？そうなの？誰？乾先輩だ。乾先輩か。乾先輩が。ああ、あの人は影の努力家だ。人知れず、俺たち以上の練習をこなしていた。そうなんですか。キーワード、乾、影の努力家を入手。そうだったんだ。だから、俺もまだまだやらなきゃならねえ。頑張ってください。みんなすごいんだね。10時半。あ、乾先輩どうしたんですか？何かあったんですか？イブくんが忙しい。そーっとしておこ。乾先輩。乾先輩、何を作ってるんですか？絶対万年だけで乾汁作ったでしょう。これかい？これは新開発の乾特製ドリンクだよ。やっぱり特製ドリンク？ああ、疲労を取ったり体力増強に効果がある。そうなんですか。ちなみに味は？すごいですね。ただ、いくつか問題点があってね。問題点ですか？問題点？何ですか？効果を優先するとどうしても味が犠牲になる。まあそりゃそうですよね。味ですか？実はさっきから自分で味見していたんだが、どうもそのせいか味覚が麻痺してしまってね。あ、自分で味見したんだ。味覚が麻痺って大丈夫ですか？どうだろう、君にも味見をしてもらって意見を聞きたいんだが、構わないか？はい、いいですよ。わかりました。遠慮したいんですけど。どうしよう。わかりました。私でよければ味見してみます。ありがとう。いえいえ。ではこれを。あ、はい、いただきます。うわ、うわ、色がすごいですね。なんだろう、ありとあらゆる草を煎じたような感じがする。青汁のようで、なんか、おいしそうっちゃおいしそうかな。味を見るだけで構わない。あ、はい、わかりました。どう？あ、大丈夫？おい、痙攣してんじゃん。立ちくらみしてない？というか斜めってない？あ、何？あ、大丈夫？しっかり。はい。長くない？本当に大丈夫？大丈夫？よかった、気がついたか。あ、はい。私、まさか味見をするだけで気絶するとは思わなかったよ。俺は何ともなかったんだが。乾先輩もう耐性ついちゃってるんじゃないですか？
あ、そうか。あのドリンクの味見をして、それで。体調はどうだ？何か異常はないか？あ、はい、大丈夫だと思います。あ、はい、大丈夫です。というか、なんだか逆に体調がいいです。え？頭もすっきりしてます。まあ、それは良かったけど。そうか、それは良かった。薬効成分に関しては自信があったからね。そうみたいですね。それはいいんですが、味は殺人的でしたよ。そのようだな。罰ゲームには使えるが、普通にみんなに飲ませるのは何だ。罰ゲームって何？でも効果は抜群ですよ。味の改良なら私もお手伝いします。え、これもしかして続く？そうか、そうしてもらえると俺も助かる。頼む。はい、これは続きそうだな。わかりました。ドリンクを作るときはいつでも言ってくださいね。暑いですね、乾先輩。ああ、そうだな。さすがにこの暑さは結構きついです。そういう時は無理をせず、木陰で休んだ方がいい。はい、そうします。でも、お手伝いもありますし。いや、この島には病院もないし、医者もいない。無理をして重い病気になったら、治療する手段がない。そうですよね。そうならないためにも、無理な行動は避けるべきだ。はい、気をつけます。はい、気をつけます。あ、双眼鏡。乾先輩、もしかして双眼鏡を持ってますか？ああ、持っているよ。ほら。あ、ほんとだ。あ、ほんとだ。同じこと言っちゃった。ん？双眼鏡がどうかしたのか？いや、ちょっと気になったので。ああ、いえ。龍馬くんに聞いたら、乾先輩が持っているって。でも、乾先輩はどうしていつも双眼鏡を持ってるんですか？そりゃデータを集めるためでしょう。情報を集めるためにね。やっぱり。え？ああ、これ以上詳しいことは言えない。いろいろと人に知られたくないこともあるのでね。そうですか。はあ。それで、なぜ君は双眼鏡が必要なのかな？バードウォッチングがしたいんです。ああ、そうでした。野鳥を観察しようと思ったんですが、遠くだとよく見えないので。なるほど。そういうことならば、いつでも貸してあげるよ。予備もあるしね。いいんですか？ありがとうございます。ありがとうございます。11時半。あ、どうしたんですか乾先輩。もしかして特製ドリンクのことで悩んでますか乾先輩。乾先輩、何してるんですか？ん？まあ、データノートが溜まってきたからね。整理してるんだ。データノートですか？データノート？対戦相手の情報をメモしたノートで、打球の方向、状況、結果などのいろいろなデータが書いてある。私も見ていいですか？え、そういうのを全部メモしているんですか？すごいですね。当然のことだよ。そうですか。データってどれくらい役に立つんですか？データがあれば、相手がどういう手を打ってくるのか事前に予測できる。勝負には必要不可欠なものだよ。そうですか。まあ、データは嘘をつかないって言いますもんね。なるほど。でも、それだけのデータを全部覚えるとなると大変じゃないですか？そうだな。特に試合中に一瞬の判断でデータを活用するのは難しい。そうですよね。しかし、それも慣れればできるようになる。え、そうなんですか？それは乾先輩と柳先輩だけじゃないですか？慣れるまでが大変そうですね。あ、水木さんもいたか。水木さん、ごめんなさい。そうでもない。俺はこういったことが好きだから苦にならない。
きこそものの上手なれているだろう。はい。それでもやっぱりすごいです。そうか、そう褒められると悪い気がしないな。そうですか。マックス、ももしろくん。お、ちょうどいいとこに来たぜ。なに？え？おれ、マンゴー。そこになってたんだ。2つあるから1つやるよ。いいの？ありがとう。なんかこのマンゴー大きくない？大きく見せてるだけかな。あ、ありがとう。ここってこういう果物もあちこちになってるよな。そうだね。うん、トロピカルフルーツね。ドリアンなんかもなってねえかな。ドリアン？あ、もしかして乾先輩が好きかもっていう食べ物？ドリアンはちょっと匂いがきついでしょう。まあな、確かにあの匂いはなんとかしてほしいぜ。ももしろくん嗅いだことあるんだ。あ、ドリアンで思い出したんだが。何？え、何？お前、乾先輩の好きな食べ物って知ってっか？知ってるよ。乳酸菌飲料とパクチーでしょ。うん、聞いたことないけど。そうか。どうした？それとドリアンと何の関係があるの？ああ、いや、前に乾先輩の好物を調べようと思ったんだけどよ、ガードが固くてなかなか。え、乾先輩教えてくれなかったんだ。そんで俺はドリアンだと思ったんだが、エイジ先輩がスープスパ食ってんの見たって言ってな。それたまたま食べてただけでしょ。そしてももしろくんはなんでドリアンだと思ったの？意見が分かれちまったんで、どっちが正しいんだろうと思ったんだよ。あのね、どっちも違うよ。よくわからないけど、どうして乾先輩の好物を調べようとしたの？いつもこっちが調べられてるからよ。たまには逆に調べてやろうと思って。なるほど、直接ではなく調べようとしたんだ。やっぱりよくわからない動機ね。乾先輩はドリアン好きだぜ、きっと。だから違うって。キーワード乾、ドリアン好きを入手。キーワードでハテナ初めて出たよ。乾先輩、これから探索ですか？ああ、そのつもりだ。私も一緒に行ってもいいですか？一緒に行ってもいいですか？ああ、構わない。では行こうか。はい。はい。森の中ってなんだか気分が爽快になりますね。乾先輩が歩いてる。ああ、それはフィトンチッドのせいかもしれないな。フィトンチッドって何ですか？フィトンチッド？樹木から出る芳香性物質のことだ。微生物を殺す効果があり、健康にいいとされている。そうなんですか。もっともまだ仮説の段階で実証されていないな。そうだったんですか？へえ。それに森の中は植物が多いから酸素濃度がやや高い。その効果もあるだろう。なるほど。さすが乾先輩、いろいろなことを知ってますね。ただの雑学だよ。こういう話は退屈かな。いえ、全然退屈じゃないです。むしろ楽しいです。実はちょっと、そんなことないです。そんなことないです。そんなことないです。それならよかった。俺はどうしてもいろいろと説明してしまう癖があるのでね。そうなんですか。私はとっても嬉しいです。私もそういう話好きですから、勉強になります。そう言ってもらえると助かるな。いえ。
乾先輩は勉強得意なんですか？得意に決まってんじゃん、乾先輩だよ。そうだな、理数系は得意な方だ。ただ文系はそれほどでもない。君は理数系は得意かな？得意です。得意な方だと思います。理数系は苦手で、得意ってほどではないですね。私得意な方だと思います。そうですね、得意な方だと思います。そうか、俺と同じだな。理数系のどういうところが好きなのかな？そうですね、答えが一つというところです。やっぱり答えがはっきりと出るところですね。正しいか間違っているか、二つに一つですから。そうそう、そうだな。だが方程式の中には解が存在しないものもあることを知っているか？はい。え、そうなんですか？ああ、確か解なしとかあるよね。前から不思議だったんですけど、乾先輩ってメガネ外さないんですか？それ聞いちゃう？もちろん外すよ。どうしてそんなことを聞くのか？いやー、ちょっと気になったんで。いえ、乾先輩がメガネを外したところ見たことがないなと思って。まだ数日なのに？そうだ、確かに俺は人前ではめったにメガネを外さないな。そうなんですか。もしかして君は俺がメガネを外した顔に興味があるのか？はい、あります。一郎を見てみたいなって。興味があるわけじゃないんですか？じゃあなんで聞いたの？あるというかないというか、はっきりしてよ。一度見てみたいなって思います。実はそうなんです、一度見てみたいなって。そうか、だが残念ながらその希望を叶えるのは難しいな。なんでですか？そうですか、残念です。ところで君は海と山だとどちらが好きなのかな？そうですね、はっきり言うと海です。これがマックスかな。頭画面出ちゃってるよ。まあ乾先輩身長高いもんな。どうしてですか？グループ分けの際に強制的に山側になった。それで気になったの。そうだったんですか。自由に選べたとしたら海と山のどちらを選んだ？やはり山か。はい、だって乾先輩がいるから。やっぱり山を選んだんだと思います。海の方を選んだと思います。ちょっと選べないですね。私やっぱり山を選んだんだと思います。そうですね、やっぱり山を選んだと思います。空気も美味しいですし。そうか、やはりな。はい。乾先輩って休日は何をしているんですか？そうだな、データ集めかな。そうだな、新たなデータを収集したり分析したり整理したりしている。忙しそうですね。ちゃんと休めてますか？休日でも忙しいんですね。ああ、それで君は休日どうしている？ゲームしてます。家の手伝い、友達と遊ぶ、家でゴロゴロ。そうだな、お手伝いかな。家のお手伝いしてます。家の手伝いをしていることが多いです。そうか、なかなか関心だな。ありがとうございます。いえ、好きでやってることですから。結構歩きましたね。ああ、そろそろ目的地のはずだ。この辺りを調べてみようか。はい。はい。おお、ここは人の手が入った跡があるな。そうですね。あ、乾先輩、木の実がありますよ。何の木の実だろう。でもこれ熟してないから食べられないんじゃない？これはアボカドだな。
どうやら栽培されていたものらしいが。このアボカドはまだ食べられないんじゃない？硬いと思うんだよね。あれが、アボカドなんですか。主人公間違えてるよ。アボカドだよ。アボカドじゃない、アボカドだ。ほら、乾先輩も訂正してくれてる。そうなんですか。知らなかった。今の今までアボカドだと思ってました。そうなの？気にしないでいい。よくあるミスだ。アボカドという名前は言いにくいからね。そうかな。しかしアボカドがこんなところにあるとは。取って帰ります？珍しいですよね。ああ、アボカドはいい栄養になる。持って帰ればみんな喜ぶだろう。じゃあ取りましょう。はい。でもさすがにここだと合宿所から遠くて気軽に取りに来るのは無理ですね。そうだな。今日はできるだけ持って帰るようにしよう。はいはい。これだけ取れば大丈夫ですよね。ああ、十分だ。では帰ろうか。はい。そうですね。ちょっと汗かいちゃいました。ああ、少し休もうか。ありがとうございます。ああ、いえ、大丈夫です。汗を拭いたらすぐに。何この点点点、もしかして倒れる？ん？風？あ、もしかしてハンカチ飛んだ？あ、何？ハンカチが。あ、やっぱりハンカチ飛んでっちゃったよ。乾先輩取れるかな？木に引っかかっちゃいましたね。あの高さだと俺でも届かないな。ちょっと待ってくれ。何か棒を探してみる。ありがとうございます。あのくらいの高さならちょっと登れば届きそう。危ないよ。何さ、海側の主人公みたいなこと言ってんの？本気？やっちゃったよ。あった。これなら。乾先輩、主人公木に登っちゃいました。お、何をしてるんだ。危ないぞ。ですよね。大丈夫ですよ。もうちょっとで届きますから。まさか木折れちゃう？ほら、危ない。お、キャー、乾先輩を受け止めてくれますか？あ、大丈夫？長くないか？あ、乾先輩、危ないところだった。ここはもう一枚のスチルが来てもいいじゃん。今完全にお姫様抱っこしてるようなスチルが来るようなさ、タイミングだったじゃん。あ、乾先輩、いけないな、あんな無茶をしては。ごめんなさい。すみません、ありがとうございます。次からは気をつけないとダメだ。いいかい？はいはい、わかりました。怪我はないよ。はいはい、大丈夫です。すみませんでした、乾先輩。もういいよ。今度から困ったときはもっと俺を頼ってくれていいから。乾先輩、マックス。あ、はい。ところでハンカチはどうなったんだ？ああ、そういえば。あ、大丈夫です。ちゃんと取れました。ほら、よかった。そうか、じゃあそろそろ帰ろうか。はいはい。お姫様抱っこのスチルがあってもいいんじゃないかなって私は思います。あ、柳先輩が噂持ってる。というところで今回はここまでにしたいと思います。それでは皆さん、ご視聴ありがとうございました。